どうもー、みーつでございます。今回は登録販売者試験第3章丸56、需要競争保険役括弧さん覚え方過去問っていうことについて動画を撮っていきます。で、僕のチャンネルなんですけども、まあこういうふうにね、登録販売者でみんなに合格しましょうとかですね、社会のこういうところが問題で、こういうふうにしたらいいんじゃないかとかですね、いろんなことは話していくんですけども、チャンネルの再生リストっていうところに分かりやすく分類されてますので、よかったらチェックしてみてください。まああとは動画が役立ったとか興味ある動画だけでも見るよって方は、よかったらチャンネル登録の方もよろしくお願いいたします。それじゃあね、話していくんですけども、まああのね、今回も生薬のね、覚え方を出しまくって、まああと漢方は2つなんですけども、まあ違いを解説していくっていうスタイルなんですけども、あの僕のね、チャンネル登録者さんとかはもう分かってるとは思うんですけども、あのたくさんね、覚え方は僕は無理してでも出していきますけども、この全部を絶対使ってくださいっていうことじゃなくてですね、自分にね、合った使い方をすると。まあね、全部使うっていう人もいれば8割とか5割とかね。まああと僕のね、登録者さんだと、ですね、倍速で見てるとかですね、動画を。あと移動中に見ているとかね。まああと苦手な部分を見ているとか。まあそういうね、自分に合った使い方をしているよっていう人も増えてるので、まあそういうのもね、ちょっと参考にしてもらって、僕もですね、この週末ちょっとお医者さんの話を2つほど聞いてきてですね、1つはそのお医者さんがね、これは学会でも発表するレベルの話だよっていうこととですね、もう1つの方は、心理職の方がですね、一部聞くような内容のね、話も織り交ぜてるんだという話だったんで、まあね、登録販売者の動画とか、別の動画でもね、あのシェアできるのはシェア していきたいと思ってますので、僕もね、レベルアップでやっていきたいと思ってますんで、よろしくお願いします。それじゃあですね、代表的な配合生薬、主な副作用ということで見ていくんですけども、生薬成分のですね、人参滋養、当帰鉛球が、決められたね、値以上、入っている、生薬をメインとするね、保険薬については、こういうのですね、虚弱体質とか肉体疲労、まあこういうもののほか、胃腸の虚弱、食欲不振、血色不良ですね、冷え症において、需要競争の効果が、認められていますよと、まあある程度以上入っているものですね。まあここに関してはね、これがっていうのはちょっと試験で問われてないので、ここよりもね、今後のところをね、よくちょっと聞いてもらえるといいんですけども、またですね、数種類の生薬をですね、アルコールで抽出した薬用酒ですね、まあ、薬用陽明酒とかですかね、これも需要競争を目的として使われますと。で、血行をね、促進させる作用があるので、手術とかね、出産の直後などで出血しやすい人では血の流れをね、促進しちゃうので使用を避ける必要があると。5章ではね、ちょっとしてはいけないこと相談ではちょっと見受けられなかったんですけども、まあ一般的な内容として、まあ分かりやすい内容ということですね。なのでアルコールをね、含んでいるので、飲んだ後はですね、車の運転とか工場でのね、機械の操作なんかを避ける必要があるよということですね。はい、じゃあね、生薬を見ていくんですけども、人参ですね。まあこれは僕でも知ってるような、まあ超定番のね、生薬ですねと。で、3章丸5の、小児鎮静薬でも出たんですけども、覚え方はね、こっちで出しますっていうことで話をしてたので、ウコギ科のお種人参のね、細根、細い根を除いた根、または、これを軽く湯通ししたものを、起源とする生薬で、お種人参の根を蒸したものを起源とする生薬を、麹菌ということもあると。
今人参の説明ですけども、こういう条件のものはね、高人ということもあると。まあ、なんでね、この高っていうところが色がついてるかっていうのはあと今わかると思うんですけども、覚え方がですね、高義、人参欲しくて興奮っていうことでね、うこぎね、高義ねっていうことなんですけども、これね、人参っていうのは、別名を、高麗人参ですね。まあ、ここでね、高っていうのがちょっと関係してるんですけども、まあ、朝鮮人参とも呼ばれると。神経系の興奮や、副腎皮質の、機能更新等の作用により、外界からのストレス刺激に対する抵抗力や、新陳代謝を高めるとされる。ということでね、まあ、ちょっと興奮というのが入っているということですね。で、234、滋養当帰選球、これらはですね、婦人薬をね、参照して作成するということなんですけども、まあ、一応ね、ここでも解説していくんですけども、滋養競争保険薬でバンバン生薬が問われるっていうよりはですね、この生薬をどうやってね、この問題に散りばめていくかで、難易度が変わるんで、この生薬のね、覚え方でマッチするもののストックをね、増やしておくというのがね、結構大切になってくるんで、で、まあ、これは説明もすでにしてるものなんでね、さらっといきますけども、滋養ですね。ごまの葉草科の、まあ、滋養と。で、まあ、血行改善とかですね、血色不良、冷えの症状を、改善しますと。この他ですね、まあ、ここで競争っていうのが出てきますよね。で、覚え方がね、これは、血行改善しようと。ごまかさないで、ハグしてさ、と。落ち着いて、関係も改善ということでね。まあ、これは鎮静とか鎮痛がね、入っていたので、まあ、こういう覚え方をね、ちょっとしたと。まあ、ただ、滋養競争保険薬ではね、特別この滋養が問われるっていうことはないので、まあ、こういうね、基本的に覚え方をしていて、まあ、競争なんでね、まあ、熱烈にハグしてさ、とか、まあ、そういうのをね、ちょっと入れてもいいのかなと。まあ、この覚え方でいいのかなと思いますけども、まあ、この辺はね、適宜ちょっとどこまで覚えるかっていうのは、自分でやっぱ調整っていうことにはなるかと思いますね。で、3番目が当帰なんですけども、セリ科の当帰ですね。まあ、これにも、血行改善の他にね、まあ、血色不良や、冷え症状の緩和、ここにもね、競争、ごめんなさいね、これちょっと点がね、ちょっと抜けてますけども、こんな感じ。まあ、点入れるとちょっと開業変になっちゃうから、まあ、点外してもいいかな。まあ、そんな感じでですね、当帰の血行改善には、理性ということでね、ちょっとやってましたので、まあこれはね、競争もありますから、まあ、寒いからね、その、なんつうのかな、運動してこう筋トレしたとかね、まあそういうのも、無理に入れようと思えばありなのかなというふうには思いますね。4番目が選球ですね。セリ科の選球ということでね。まあ、これも同じような内容ですね。先ほどの部分とね。で、覚え方が、血行改善選球、理性と。で、まあ、落ち着いたと。まあ、理性っていうのはね、こう、もう、お薬の方で、わかると思うんですけども。まあ、そういうような感じなんで、まあ、こういうものにね、競争も、入れていっても、まあ、いいのかなと。まあその生薬の場合だとね、あっちでもこっちでも出るっていうのがあるんで、その全部網羅しようと思うとね、ちょっと難しいっていうのがあることは事実ですね。で、次が、560ですけども、これはね、強心薬、心臓の薬で出ましたよね、と。で、このね、5っていうのは、牛科のね、牛の、胆嚢中に生じた、結石を、起源とする生薬ですと。まあ、この中にですね、まあ、強心とかね、まあ、あと血圧、降下、まあ、こういうような作用があるんですけども、強心5、牛ということでね、まあ、ちょっと豆乳をイメージしたらどうですかということでね、やっていたので、まあ、豆乳っていうとね、まあ、こう戦うっていうイメージもあるんで、まあ、競争作用ね。
まあ、共振と競争ってね、どっちかっていうと、連想しやすいとは思うんですけども、まあ、その辺でね、ちょっと引っかかってくるんじゃないかなと。あと60ですね。これは、歯科科の、満州赤鹿または、満州鹿の、オスのね、まだ、核化していない、もしくは、わずかに核化した、幼核を、起源とする生薬ということなんですけども、まあ、ここにもね、競争作用っていうことで入ってますから、まあ、共振と競争っていうのはね、なんとなく近いイメージがあると思うので、その辺でね、ちょっと、覚えていくと。で、まあ、これ60なんでね、6畳一間にしか、住めなかったけど、強い心は持っていたよなと。まあ、そういうようなね、感じと。まあ、あとね、まあ、6畳一間のマンションっていうのもね、入れてもいいんじゃないかと。満州、赤字かなんでね、っていう解説をしてましたよね。まあ、あとは、男子学生の、一人暮らしをイメージするということでね、ちょっとまあ、ここのね、オスの、まだ核化してない、もしくはわずかに核化した、幼核と幼いというような形でね、入れたらどうですかということでね、解説してましたよねと。で、560は、共振薬のほか、小児互換薬、需要競争保険薬などにも、配合されている場合があるということでね、共振薬の時に、こういうような解説が出ていたので、その中でね、ここがちょっと絡んできてるという部分で、なかなかね、あっちにもこっちにも出るんで、非常にややこしいんでね、ちょっとイメージをして、試験の時に出た場合にちょっと引っかかってね、その記憶の中で引っかかって回答できればいいなという感じですね。で、7番が、陰陽核ですね。これも共振薬でも出ましたと。ただ覚え方はここで出しますと。これはですね、もうめちゃくちゃややこしくてですね、まあ免疫化っていうところですね、ポイントはこれ、ちょっとわけわかんないですからね、これ。まあ怒りそう、まあ怒りそう。まあちょっとこの辺はまあ免疫化っていうことでね、まああと地上部とか、まあこの辺をね、ちょっと入れていけばいいのかなと。まあ陰陽核なんで、陰キャラね、メキメキと、ようやく覚醒ということでね、まあ、陰キャラがこうね、ビュンと覚醒したというようなね、イメージでいいのかなと。まあ、地上部っていうことなんでね、こう、地上からビュッと出てきたみたいなイメージですかね。まあ、元気、まあ、競争作用みたいな、まあ、イメージですかね。8番が反比ですね。これは、内臓を取り除いた、マムシを起源とする生薬と。まあ、この辺をね、まあ、若干ちょっと、出る、まあ、問われる可能性ないとは言えないなっていう感じですけども、まあ、こういうね、競争とか、血行促進、あとはその精力増強ですね。まあ、こういう、作用を、期待して、使いますと。あの人の強さ、半端ないと、半比なんでね。今は、面影ないけど、別名、マムシの異名をね、取ったということでね、ちょっと、まあ、強さ半端ないっていうのはね、この辺をちょっと網羅しているということですね。はい、じゃあね、続けてやっていくんですけども、翼異人ですね、次が。イネ科の、ハトムギの、種子を、種の皮を除いた、種子ですね、種の部分を、起源とする生薬で、肌荒れ、イボに使われますと。で、これの覚え方はですね、欲を言いたいのが人情と。まあ、欲異人なんでね、欲を言いたいのが人情と。いいねなんでね、いいね、ハトムギ、ハートマーク欲しいと。荒れた大地を綺麗にする源ということでね、これはまあ、肌荒れとかイボに使われるってことなんでね。荒れた大地を、きれいにする源だと、こういうものがね、ということですね。まあ、こういうのが需要競争保険薬で、こういうのも使われたりするということですね。で、ビタミン B2 とかね、B6 を、主薬とするね、メインとするお薬。あとは、遮下薬だから下剤ですね。
そういうものの、補助成分として、抑入人がね、配合されている場合もありますということですね。その他、主に、競争作用を期待して、以下のような生薬が、配合されている場合もあると。次がですね、体操ですね。クロメモドキ科の、夏目の果実を起源とする生薬で、競争作用ということですね。覚え方ね。体操苦労なさったなぁと。括弧して苦労を、舐めちゃいけないよねと。まあ夏目なんでね。だから、強いと。苦労した人は強いと。これは、努力の賜物だということでね。まあこれが果実という部分でね。まあこういうところをね、ちょっと覚え出すとキリがないんで、まあこれはね、ちょっとたまたま入れられたっていうことでね。まあ体操に関しては、まあこの覚え方をね、使うんであれば、まあこういうね、果実もちょっと絡めたらいいんじゃないかなということですね。で、次がゴミシですね。これは、鎮外巨炭薬の生薬でも出たんですけども、松ぶさ科の、朝鮮ゴミシの、果実を起源とする生薬。で、競争作用と。まあ、あとね、鎮外ですね。咳を鎮める作用を期待して、用いられると。で、これはね、鎮外巨炭薬の時にちょっと、言ってたんですけども、松のね、ゴミ。で、ゴミの実をね、括弧して果実っていうことで実と。まあ、これはちょっと僕が今回追加したものなんですけども、松のゴミを、片付けて、強く咳を開ける。ということでね。まあ、これが机だったとしたらね、こうゆっくりじゃなくて、こういう感じですね。っていうね。まあそんな感じですかね。まあこういう青いところはちょっと追加したっていうことで、まあこっちの方がいいっていう方はちょっと使ってみてもいいのかな、という感じですね。次が3種ですね。水木科の、3種の、義科ですかね、これ。義科の、果実を起源とする生薬、競争作用ですね。覚え方がですね、ちょっとワンピース、アニメワンピースからちょっとね、持ってきてですね、3種なんで、3時ね、強いけど競争なんでね、シュッと、3種ね、シュッと、女湯、ミスギーと、ミスギーっていうね、ミスギーと。まあ、最近のね、アニメワンピースをね、見ていただけると、まあ、3時がね、ちょっとこの透明人間になれるっていうね、まあ、そういうね、ちょっとスーツを手に入れまして、まあ、それでね、ちょっと女湯の方に入っていってというね、ちょっと回があったんで、まあ、ワンピース見てる方はね、若干ちょっとわかるかもしれないですね。で、次が、三薬ですね。これは、山芋かの山芋、または長芋ですね。まあ、いずれにしても芋ですね。これの、周皮、周りの皮を除いた、根茎ですかね。根茎を起源とする生薬。で、まあ、競争作用ということですね。覚え方ね。三薬は、芋食い競争に強い。ということでね。三薬っていうのは、相撲ではですね、大関、関脇、小結のことを、指すことが多いらしいんですけども、三薬は、芋食い。まあ、芋入ってますね。山芋、長芋。食い競争に、強いということでね。まあ、ここでまあ競争って入ってるんでね。まあ、競争強いということでね。まあ、競争入ってますかね。という感じですね。次が奥義ですね。豆科の、キバナ奥義、または、稲毛奥義などの根を、起源とする生薬と。まあ、いずれにしても奥義ですね。豆奥義ですね。で、覚え方はですね、奥義は、目まぐるしく強い。目、まあ、目の反対、目、まあね。奥義は、目まぐるしく、そして強い。ということでね。まあ、ちょっとこれ抜けちゃってますけど、まあ、競争が入っているんで、ということですね。まあ、これはね、ちょっと一応はねというところにも、印はつけましたけども、なかなかね、ちょっとこういうとこまで覚えると、
ややこしくなっちゃうんで、まあこういうところで間違ったとしても、まあ1点とかなんで、まあこういうのはちょっと覚えられるのをちょっとね、覚えていくっていう感じでいいんじゃないですかね、ここに関しては。で、最後はですね、過臭ですね。これは皮膚の薬で出ましたと。タデ科の、鶴毒ダミの、開根ですね。開根を起源とする生薬で、頭皮における脂質代謝を高めて、余分な脂質を取り、ごめんなさい、取り除く作用を期待して、用いられると。あれですよね。頭髪薬ね。髪のね、お薬で出ましたね、と。で、まあね、これは、覚え方も出してますけども、過臭なんでね、過臭鶴毒出たと。鶴の恩返しの、回顧録で、頭皮孔の話だった。ということでね、まあ、頭皮。まあ、この辺ですかね。まあ、あと、意外とスッキリの内容。ということでね、余分な脂質を取り除くとか。まあ、この辺で、以前ね、頭髪予約の時に、解説していた、内容ということですね。まあ、そのね、髪をこう生やすという薬と、まあ、競争作用をね、ちょっと結びつけると。まあ、この内容はね、ちょっとこう、なんていうのかな、スッキリさせるみたいなイメージではあるんですけどもね。まあ、髪を生やすっていうことはね、こう元気にするみたいなことと、まあ、共通してということですね。はい。じゃあ、漢方ですね。これね、ちょっと編集前のやつがちょっと映り込んじゃってたかもしれないんですけども、滋養強壮にね、使われる主な漢方として、2つあるんですけども、従前大補湯ですね。あと、補中益気湯があると。僕ね、こっちは飲んだことありますね、漢方薬で。こっちはちょっとないですかね。それで、いずれもですね、抗生生薬として、肝臓を含んでいると。まあ、あとはね、まあ、補うっていう文字が入っているという部分がね、ちょっとポイントで、まあ、こことですね、滋養強壮保険薬。まあ、だからですね、サプリみたいなのをね、ちょっとイメージしていただくと、いいんじゃないかなと思うんですけども、それで覚え方がですね、パワーを補完するぞということでね、ここで肝ですね、するぞですね、ぞ、肝ぞ。だから、パワーを補完するぞ。だから、補うが入ってるから、二つとも肝臓を含んでいると。ただし、完璧じゃないと。で、これはなんで完璧じゃないって入れたかっていうとですね、この二つとも、重篤な副作用としてですね、肝機能障害を、起こす可能性があるっていうのがね、この下のところで出てくるんで、そこでね、ちょっとこの部分で入れていますと。まあ、あとですね、この2の方は、さらにね、間質性肺炎が、重篤な副作用のね、可能性あるっていうことが出てくるんで、それもね、ちょっと解説下でしていくんですけども、まあ、これに関してはね、肝臓が含まれる、漢方に共通する注意点はね、すでに、もうやってるね、咳止めとかね、痰を出しやすくする薬、鎮外去痰薬のところですね、まあ、動画見てる方はもう見てるんでね、大丈夫だと思います。まあ、気になった方は、時間があればね、また見ていただけるといいのかなという感じですね。で、漢方はですね、この体質改善をメインにしているのでね、まあ、大体1ヶ月ぐらい、比較的長い期間、服用されることがありますと。で、まあ、その場合のね、注意点っていうのは、今後出てくるね、漢方の部分で、ありますと。まあ、総合的な話がね、ちょっと入っているということですね。まあ、それもね、若干は出てますけども、まあ、個別なね、何がどうとかっていうね、の部分が、多いのかなというふうには思いますね。試験対策上はね。あとはですね、従前対補湯ですね。ちょっと個別に見ていくんですけども、で、これは、体力虚弱なもののっていうことでね、まあ、体力中等度以上とかね、比較的体力があるとか、あるんですけども、この後に見ていくね、補中益気湯も、この体力虚弱っていうのは同じなんで、ここではちょっと見分けがつかないんですよ。で、従前対補湯に関してはですね、胃腸の弱い人では、異部不快感の、
副作用が現れやすいなど、不向きとされるということでね、ここがちょっとね、違いが見分けられる部分と。で、これを見るとね、10全部、大きく補う有とかって書きますよね。なので、ここに関してはですね、好きなものね、10個全部食べるのは胃腸弱い人はダメよということでね、ここの部分で胃腸の弱い人はね、こんなにね、好きなものね、10個全部食べちゃダメだよということでね、ちょっとここの違いを、ピックアップすればいいのかなというふうに思いますね。で、まあさっき言いましたけども、稀にね、重篤な副作用として、肝機能障害を生じることが知られているよと。補中液糖の方はね、この肝機能障害に加えて、間質性肺炎もあるよということなんで、ここの違いをね、ちょっと、覚えておいてほしいんですけども、じゃあ補中液糖を見ますと。で、体力虚弱っていうのは、従前逮捕糖も同じなんで、いずれも見分けがつきませんと。で、ここを見ていくとですね、胃腸の働きが、衰えて、疲れやすいものの、虚弱体質。まあ、こういうのにね、使うのが適とされるということなんで、こっちはですね、補中液糖は、まあ、胃腸のね、働きが衰えている人。まあ、こういう人は、使った方がいいよというようなね、感じなんで、ここの部分はね、中っていう文字が入ってますから、中学生はね、食べて、英気を養って、元気になってくださいね、ということでね、ここを入れると。まあ、こっちはね、10個全部ね、好きなこと、好きなの食べたらね、一応弱い人はダメだよ、という意味ですね。で、補中液糖ね、ちょっと下に下がっていくと、まれに重篤な副作用としてですね、肝機能障害に追加して、間質性肺炎を生じることが知られていますと。でね、これを、まあ、どうやって覚えるのかっていうところだと思うんですけども、これね、まあ、さっきは中学生っていうことでこの中を利用しましたけども、中国はね、空気がちょっと心配だと。これ切って入ってますよね。中国は空気が心配だと。なので、まあちょっとね、肺炎リスク、間質性肺炎ですね。間質についてはね、肺のところで、話をしているのでね、これもちょっと2章のところテキストをね、一応ちょっと見ておいてほしいんですけども、まあただね、これはあくまでも覚え方なんで、中国人でね、ちょっとこの動画を見て、試験を受ける方がいたら、気を悪くしないでくださいということでね、よろしくお願いします。ですね、次が、相互作用受診勧奨ですね。はい、それじゃあね、まず相互作用の方から見ていくんですけども、まあ、聞けば非常に常識的なね、話が多いんで、そんなに細かい解説はいらないんですけども、まあ、このね、滋養強壮保険薬っていうのは、たくさん取ったから早く治るっていうものではね、ないと。さらに、まあ、効果が高まるものでもないというね、まあ、おなじみのパターンですと。で、漢方生薬が配合された医薬品における、相互作用に関するね、一般的な事項は、今後ね、漢方生薬、それぞれ、この先でね、参照して作りますと問題よと。まあ、これは厚労省が言ってますと。それで受診勧奨について見ていくんですけども、滋養強壮保険薬っていうのはね、ある程度、継続して使わないとね、継続して使うことによって、効果が得られるね、医薬品なので、1ヶ月間ね、使っても、症状が良くならない場合にはですね、栄養素の不足以外の、要因が考えられるので、漫然とね、そのまま使うんじゃなくて、病院をね、受診するなど、適切な対処が必要ですと。で、肩こりとかね、首のこり、関節痛、まあ、こういう痛み系とかですね、手足のしびれについては、ナトリウムやカリウムなどの、電解質バランスの乱れによっても生じると。
まあなんかこの辺ちょっと4択のうちの1つとかにちょっと入っててもおかしくないような気がするんで、まあ、ここも若干、この辺の中ではちょっと若干注意かなというような感じですね。まあ乱れによっては起こらないとか、まあその程度の問題だとは思うんですけどもね、出たとしても。また、痛みなどを感じる部位が、問題のある部位と、必ずしも一致しない場合があり、まあ、これも試験対策上は若干注意する。で、括弧書きとして、どういうことかっていうと、体のね、いくつかの場所からの信号が、同じ神経経路を通って、脊髄から脳へ伝わるため、痛みなどが、離れた部位にね、感じられることがあると。これね、ごめんなさい、カッコはちょっと閉じてないですけどね。あ、いいんだな。例えば、腎臓、膀胱、子宮、前立腺などの痛みが、腰痛として感じられることがあるということでね、まあ、同じ経路を通るから、そのどこからの信号なのかね、分かんなくなっちゃう場合があるということですね。ごめんなさいね、ちゃんとカッコ閉じられてましたね、こことかね。症状が、慢性化しているような場合には、お医者さんに行ってくださいね、と。その他ですね、肩とかね、首筋のこり、関節痛などの、受診勧奨に関する問題については、解熱鎮痛薬、皮膚に用いる薬を参照して作成と。まあ、この辺は、動画を見てくれてれば、問題ないのかな、というふうには思いますね。目の乾燥、疲れですね。あとは目の充血については、涙腺の異常、あるいは、シェーグレン症候群。まあ、これ、ドライアイとかとね、ちょっとこう、間違われたりとかっていうのがあるみたいなんですけども、これは何かっていうと、唾液腺や涙腺などの、体液の分泌腺に、白血球が、浸潤して、腺組織に障害を、起こす病気。ということでね。まあなんかだからこの、なんつうのかな。カパカパになっちゃうみたいな、なんか口も乾く、目も乾くみたいなね。まあそれのすごい重いやつということですね。まあこういうね、シェーグレン症候群のような、涙腺に障害を及ぼす、全身疾患によるものである場合があり、医療機関を受診して、専門の先生のね、診察を受けてくださいと。まああとはね、口内炎とかね、口角炎。まあ、こういうものについては、水泡、帯状疱疹の感染が、再燃、沈静を繰り返している場合があるので、重症化した場合にはですね、これもお医者さんに行ってくださいと。その他、口内炎などの症状について、受診勧奨にね、関する出題については、口内炎用薬ですね、これを参照して作成しますと。まあ、動画を見ててくれれば、問題ないですし、ちょっとね、見る時間がないっていう方はテキストでやっていれば、問題ないのかなと。まあ、テキストはね、できたらこういうね、手引きに近いのが一番、いいとは思うんですけどもね。肌荒れ、ニキビ、湿疹、皮膚炎、かぶれについては、それぞれの原因に対する防御策が図られることが重要であり、皮膚の薬を参照して、作りますと。まあこれもね、さっき出ましたよね。ステロイドとかね。なんかやりましたよね。非ステロイド。なんか捨てないでとかね。まあそんな感じですね。シミそばかす、日焼けかぶれによる色素沈着については、皮膚にある色素の点、括弧してね、特に黒、または濃い色のものですね。この色素の点が。まあこういうものが次第に大きくなったり、形や色が変化してきたような場合は、悪性黒色腫。これは何かっていうと、皮膚がんの一種で、メラニン酸性細胞、メラノサイト由来の悪性腫瘍であると。まあ、皮膚がんだということでね、認識してもらえればいいのかなというふうには思うんですけども、まあ、こういうね、怖い、重大な病気の可能性も考えられるので、早くね、先生のところに行ってくださいねということですね。まあね、その他、皮膚症状に対する、受診勧奨に関する出題については、アレルギーの薬とかね、何回も出てきてる皮膚の薬。まあこういうのはね、見ていたり、テキストを読んでいれば、大丈夫ということですね。
それじゃあね、過去問をやっていきます。どうもお疲れ様でした。はい、じゃあね、過去問をやっていきます。で、これは、令和元年の四国の問題なんですけども、まあ、このね、やった漢方が入ってる問題っていうのをちょっと探したんで、それをちょっとやっていくんですけども、従前大補湯は、胃腸の弱い人では、胃部不快感の副作用が現れやすいなど、不向きとされるということなんですけども、これはどうだったか覚えてますかね？ちょっとスクロールしていきますね。このね、従前部みたいな、まあ、これをちょっとね、ピックアップして、ちょっと思い出して、もらえばいいのかなと。まあ、体力虚弱っていうのはね、ちょっと見分けはつかないね、と、補中液気筒とね。で、ここを見ていくと、これですね、好きなもの、10個全部食べるのは、胃腸の弱い人はダメだよ、ということだったんで、これはね、正しいということなんで、誤っているものをね、探してくださいっていう問題で正しいので、これはね、選ぶべきものじゃないということですね。で、これはですね、ちょっと漢方たくさん入っているんで、僕もね、全部の漢方薬の覚え方を出してるわけじゃないですし、ちょっと全部出せるかどうかっていうのはね、ちょっと難しいんですよ。漢方って長いじゃないですか。これをね、全部入れるっていうのはなかなか難しいんで、まあこれね、3番が誤りなんですけども、このね、この3つに関しては、どのような肥満症にも適する。まあこういうようなね、まあ広範囲なもの全部 OK だよみたいなのは大体間違ってるっていうことが多いんで、これはですね、ちょっと僕解説こんなに細かくしてないですけども、まあこういうような書き方をしてるのは怪しいということでね、まずちょっと頭に入れておいてください。これは、2と4は正しいっていうことなんで、ちょっとね、画面を止めておくなり、令和元年のね、四国の部分をちょっとチェックしておいてください。はい。じゃあですね、平成30年度の東京の問題をやっていくんですけども、補中液気筒がね、載っているので、ちょっとね、これについて見ていくんですけども、体力虚弱で元気がなく、体力虚弱は、従前大補湯も同じだから、ここは見分けがつかなかったですよね。で、胃腸の働きが衰えて、疲れやすいものの、虚弱体質、疲労倦怠、病後、術後の衰弱、食欲不振、寝汗、感冒に、適すとされているということですけども、これ丸か×かってわかりますかね。このね、中っていうのが入っているというのがね、ちょっと一つポイントだったですよね。この中っていうのは、中学生の中でもありですね、中国の中でもありましたよね。じゃあちょっとね、まず下に下がっていくとですね、これですね、ごめんなさい。あ、じゃあね、ちょっとこっちの方がね、さっきの従前ね、大補湯のところで、これはね、肝機能障害重篤な副作用としてね、こっちはあり得るねっていうことでね、話してましたよね。まあ、補中液気筒は、それに加えてね、間質性肺炎もあるっていうことで解説していたんですけども、まあ、ここはね、見分けがつかないけれども、胃腸の働きが衰えて、疲れやすいもののっていう部分はですね、中学生は、食べてね、栄気を養って元気になんなきゃいけないから、まあ、こういう状態の中学生は、使った方がいいと。補中液気筒はね。ということなんで、これは、まあ、ここもね、体力虚弱も合ってるし、まあ、ここもね、網羅しているので、これは丸だね、ということですよね。で、まあね、若干ちょっとね、下に下がって見ていくと、ここですね、同じ中で、中国はね、空気が心配ということでね。それで、まれに重篤な副作用。で、間質性肺炎ということでね、やってましたよね。あと、ちょっと戻っていくとですね、このね、両方とも肝臓を含んでいるんですけども、パワーを補完するぞと、肝するぞですね、肝臓。
ただし完璧じゃないということでね、肝機能障害についてはね、両方ですね、重篤な副作用がある可能性ということでね、載ってましたということですね。じゃあこれは丸なんで、これがもうね、丸ってなると1も2も5も消えるわけですよ。もう一気にね、二択に絞れるっていうことなんで、結構でかいですよね、この問題をやっていると。それでですね、A が、アミノエチルスルホン酸、カッコタウリンは、このタウリンって書いてない問題もありますからね、都道府県によっては。は、生体におけるエネルギーの酸性効率を高めるとされ、骨格筋の疲労の原因となる、乳酸の分解を促す働きを期待して用いられるということでしたけども、これはどうでしたかね。アミノエチルスルホン酸。これどういう覚え方だったか覚えてますかね。あ、ごめんなさい。こっちじゃねえ。こっちだ。これですね。これは体のあらゆる部分に存在すると。でですね、肝臓機能を改善するということでしたよね。で、これは、アミノへ完璧、値段が上がった、とね、1万円が100万円になったということなんで、これはね、いずれにしても A は違うねということなんでね、A が違うってなると、もう4はね、A が正しいってなってるから、ここはね、もう3番しかないと。いうことでわかるんですけども、じゃあですね、この乳酸がね、出てくるっていうのは何だったかっていうのは、覚えてますかね、ここのね、乳酸ですね、これ。で、これに関してはですね、アスパラギン酸ナトリウムですね。まあ、これなんですけども、明日パラパラ踊って疲れたら、キンキンに冷えた牛乳を飲もう。ということでね、やっていたので、これはね、A に関しては、アスパラギン酸ナトリウムなら OK だったということですね。で、ですね、最後が、これはね、まあ、もう正しいんですけども、システインは、肝臓においてアルコールを分解する酵素の働きを助け、アセトアルデヒドの、代謝を促す作用があるとされているということなんですけども、じゃあね、これはね、ちょっと戻っていって、システインはこれですね。まあ、システインはね、今、解説した部分ですね、このアルコールをっていう。まあ、ここもありますし、まあ、こういうね、アミノ酸の一種で、メラニンの生成を抑える。まあ、このね、皮膚においての、メラニンのね、排出を促す働きっていうのと、今ね、問題文で読んだ、これですね、肝臓において、アルコールをね、分解するぬかぬんと、まあ、これがありますということで、まあ、あとね、色素沈着表とか、まあ、この辺ですよね。で、まあ、これはね、シミを、目とメラニンですね、この目っていうのは。肝腑なきまでに、肝臓と皮膚ですね、なきまでに、抑えるシステム。ということでね。システム、システインですね。ということで、解説していましたよね。と。だから、まあ、これは、丸ですね。と。まあね、バツ丸丸ということなんですけども。で、まあね、復習ですけども、肝臓はアルコールを、アセトアルデヒド、酢酸に代謝すると。まあ、この辺ですね。この辺をね、ちょっと、解説ね。で、アセトアルデヒドは、アルコールの中間代謝物で、二日酔いの原因は、これの毒性と考えられていると。酢酸の毒性じゃないですよ、ということですね。まあ、そんな感じでですね、もしね、これ B がちょっとわからなかったとすると、この補充液等ね、×丸っていうことなんでね、×丸ってなると、これ5も×丸なわけですよ。だから、この今解説した漢方がね、どっちもね、さっきの問題も丸だし、こっちも丸なんですけども、この、間違いをね、作るポイントって、この内容をね、従前逮捕等にするとか、そういうこともできますから、まあ、あとはね、
重篤な副作用の部分をちょっといじるとかね、そんなのがあるんで、ちょっとね地味な部分ではあるんですけども、分かると分からないとね、ちょっと1点失う可能性があります。1点取れる可能性も逆にあるっていうことなんでね、ぜひですね、ちょっと頑張ってみてください。それじゃあまたお会いしましょう。じゃあねー、バイバーイ、頑張ってください。